ですか？え、楽しかったですか？はい、楽しかったです。よかった。あ、はい。あれ、そういえば昨日までいた女の子って。誰ですか？今全員です。あ、勘違いだった。ごめんごめん。皆さん大丈夫ですか？あ、はい。皆さん3日間ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ行きましょう。それじゃあ飛行機の時間もあるし、じゃさよなら。あさよなら。ありがとうございました。ありがとうございました。ごシーン F カット4テイク目3、2。皆さん、彼女はもうイワン・ヨンセンに火山協力でクレムリンや内部のコルシャリフモスクが登録されました。す3、2。12シーンアイカット3テイク目いきます。3、2。あ、はい。大丈夫。カット一望。大丈夫。